Cの公式 YouTube チャンネルをご覧の皆様、こんにちは。Cの代表、篠崎です。今日はお客様より質問いただきました。質問の内容ですが、なんで美容師になろうと思ったのですか？という内容です。こんな感じですね。はい。実はですね、私の実家は、理容室を経営してまして、まあ、この前、父が亡くなるまで、ずっと続いていたんですけれども、もちろんですね、僕も、高校の時に、まあ、理容師になろう、まあ、床屋さんですよ、理容師になろうっていう感じで、僕は専門学校ではなくて理容室に就職して通信課で、そのまま理容師になりました。そしてですね、そのままずっと理容師でいようかななんていうふうに、まあ、普通に思いますけれども、実はですね、23か4ぐらいの時にですけれども、その理容師の時に担当してた高校生の男の子で、で高校卒業して、まあ、フリーターみたいな感じの生活をしていた子がですね、20歳になってそろそろ手に職つけないとまずいと思って美容師になろうかと思うんだよねって言って、それいいんじゃないのなんていう話をして、その子は実際に美容室に就職して美容師になったわけですね。そして、2年後ぐらいですね、僕が26の時に、まあ、ちょくちょくお店には遊びに来てくれてた子たちなんですが、お店のスタイリストの子が辞めてしまって、スタイリストがいなくなっちゃうからまずいんだけど来るって誘ってくれたんですよ。でもちろん、あの女の子のカットなんかできないし、っていう感じだったんだけども、その、まあ、一度遊びにおいでっていうことで、まあ、遊びに行きまして、その時にですね、実は、まあ、これは違法とか違法じゃないとか、その、まあ、そういうのは抜きにして、実はこう2人3人担当させてもらったんですね。なんで担当させてもらったのかよくわからないですけどね、ロングなんか切れないのに、それでですね、いい経験したななんて思ってたんですけれども、その1ヶ月半か2ヶ月後とかに、その時に担当した子がから予約で、あの時にいた人に切ってもらいたいって言われたから、お前また来いって言われたんですよ。でマジかと思ってですね、で、まあ、行って、まあ、休みの日ですよ、徳田さん月曜日休みで美容室火曜日休みなんで、確か月曜日に、その月曜日だったら来れるよみたいな感じで予約を取ってくれたんだと思うんですね。でそうこうしてるうちに、そのままその美容室に就職っていう感じで、美容師になっていくんですね。で通信をして、まあ、数店舗経験して C のオープンするっていう風になるんです。なのでまず、そのなぜ美容師になろうかなって思ったっていうのは、美容師をやっていて、まあ、偶然に美容室に行く機会があって、そしてその時になぜかこう担当した人がまた切ってほしいってなって、でそのお店がスタイリストがいなくなっちゃうから、まあ、うちに来てほしいみたいな感じで流れでこう美容師になったっていう感じなんですね。で僕もそのうち、その美容師になりませんかって言われた時に、なんかやりたくなったんですよね、なぜか。それで美容師になったっていういきさつがあります。ちっちゃい時から美容師になる夢があってっていうところではちょっとないんです。がしかし、ちっちゃい時から家が床屋さんであり、そのお客さんにも可愛がってもらったりとかしながら、床屋さんはやりたいなっていう気持ちで育ってきたことは間違いないし、お客さんがこう待っている床屋さんがあって、で帰る時にいらっしゃいませって言ったり、ありがとうございましたって言ったり、お手伝いをしたり、よく夏休みの宿題とかでお手伝いとかありましたよね。でかつ、その親が頑張ってる姿みたいのを見ていて、やりたいなって思ったことは間違いないです。だからどっちかっていうと美容師さんっていうよりも床屋さん、まあ、偶然の幸運の曲がり角みたいなのを曲がって、
美容師になったという流れですね。ちょっと思ったのと違ったと思いますけど、美容師になってよかったなと思ってますし、サロンワークはフルサロンワーカーじゃないんで、少なくなりましたけど、でもこれからもね、美容師っていう仕事を自分の転職として転職だと思ってるんで、やりつつ、まあ、会社の経営っていうのもしっかりやっていこうというふうにもう心に決めて腹を据えてます。はい、そういうことで今日はこの辺で失礼したいと思います。質問はコメント欄か概要欄にあるメールアドレスにお願いします。いただいた質問は誠意を持ってしっかり答えさせていただきます。チャンネル登録をよろしくお願いします。こちらのお店のマークをクリックしてください。それではさようなら。